まっすぐになってるよね。危ないな。なんで右方向にちょっわかんない、なんだろう。とまっすぐになってる。うん、危ない危ない。危ない危なんで右方向ちょっとんだよ。ない。わかんない。後ろにもあんま来なくてよかったね。バイクもこっちだから絶対こっちだよね。もうみんなそうじゃない。うん。あります。え？チケットは？チケットごめんなさい、満車なんで北口へ回ってください。北口？はい、すいません、満車なんです、こっち南口が。なんてさっきまで入れてたの？わかんない。こっちからだと入れるんだよ。北口ってどうやって行くの？わかんな今のとこ戻ってよ、シュッと入れんじゃん。い。あ、これキュッてね。ね。でも入れちゃうような感じじゃない？ね全然入れそう。向こうから来るのも入れてるのは入れてるのはなんで？止めるのと入れるのと差は何なの？これね。入れたじゃん、全然よかったね。デリマル君入れたよ。よかったね。早かったね、意外とね。ここからが大変かと思ってたけど。ね。やっぱマルケスの前は人気だね。必ず誰かしら立ってる。今日5時に風呂入り行ったじゃん。うん。で上がってさ、うん。喫煙所でタバコ吸ったらもうさ、もう出かけてる格好してる人いるのよ。嘘。だから北海道から来てんだってよ。嘘。いや僕水曜日から来てるんですよつって。一人で？仲間と。あで最初仙台からあ。仙台までフェリーで来て、でそこからずっと茂木まで来たんだって。
で木曜日のほらポケバイのレースああいうの見たりだとか、ああなるほどね、だピットウォークとかして、あれはちょっと面白そうだったよね、ポケバイの、そうそうそう、なんかショートカットしてズルしたりとかなんかしながら走ってたりとかあったみたいでピットウォークしてバニャイエはもうみんなにサインちゃんとしてるんだって。へえ、あれは不安は増えるわなと思って。で今日はレース終わったら大洗まで行ってフェリー乗って帰るんだって。宇都宮のあたりはもう本当進まないよねとか言って、ああやっぱ言ってた、北海道では考えられないと。いやそれは北海道とは違うだろうと思ったんだけどさ、もう信号変わってもうすぐ捕まっちゃうんだもんね。ねもうゲートが開くと同時に入る感じか。そうじゃない。ああカップ持ってきてないとか、あ向こうでポンチョ買わないととか、こういう小雨だったらな別にいいんだけどね。ざーっと来られたらやばい。こっちはそんな降ってなかったんだね。なんか路面濡れてないね。あんまりね。よかった。みんな入ってるじゃん。今日向こうからも入れてるじゃんね。私たち入れてもらえなかった。イエーイ。あったね。入れたよ、南ゲート。拝見してます。はい。では帰りのお帰りマップもどうぞ。ありがとうございます。お疲れ様。お帰りマップだって。後で見る？みんなすごい人だね。今さ、バスが通った。
続いて、8番手からのスタート、ランキングは7番手、今シーズンは2位が2回あります、アプリリアのバッテリー、マーヴェリック・ビニアーレス。10番手スタートは鉄拳ナンバー41、今シーズンは感動的な2勝があります、アプリリアのバッテリーです、アイシ・エスパリアロ。ヘルメットは弱虫ペダルのヘルメットになっています。最後まで見れなかったけど、でも面白かった。よかったね。な見れてね。見れてよかったよ。ありがとうね。はあ。ジーパンあと1本持ってきてよかったわ。くしゃくしゃだわ。ケツあったけえな。うん、あったかい。本当あったかいよ。ありがたい、助かるよ。冷え症で以降すごい助かる。髪の毛が濡れてまさかあんなにお尻だけ濡れてるとは思わなかったからさ。なんかこの辺がペタペタしてきたの。あ、まずっと思ってさ、やっぱ許容量超えちゃったんだなと思ってさ、そんな普段使ってなかったやつだろうから、馬がさ。多分お尻のがもっとひどかった。すごいよね、川になってたもんね、あれきっとさ、なんだっけ、ダウンヒルとかさ、あの辺すごかったんだろうね。向こう側すごかったんじゃない？あとほら、ちょうどトンネルの下あたりたまるじゃん。ここか。細い道なんだね、分かりにくいね、これね。高速乗ろうと思ってこっち入っちゃった人絶対いると思うんだけど。いないよ。いないかな。あれって。いないよ。そうかな。英子はやる自信あるさ。そんな自信いらないよ。